皆さんこんにちは、イヤホンのロイターこと亮太です。こんにちは。はい、イヤホンでもですね、非常に人気の高いハイレゾ音源にも対応した高音質なオーディオプレイヤーのシリーズといいますと、やはりアイリバーのアステル&ケルンシリーズがパッと一番最初に思いつくわけですけれども、その中でもですね、一応ハイエンドに位置している最高級クラスね、に位置しているモデルっていうのが AK の240というモデルでございます。で、まあ、私はですね、自分ではこういう AK122 という、その一つ下のランクのモデルを使ってまして、まあ、これでも十分満足はしてるんですけれども、まあ、この AK122 のさらに上位のその240のさらに派生バージョンというのがですね、実はリリースされました。それがこちらのじゃん、 AK240SS です。ステンレススチールモデルということで、略して SS と、 AK240 のステンレスボディバージョンというのが登場いたしました。で、今回ちょっと開封動画やろうと思ったらすでに開いてまして、中身もう出しちゃいました。こちらです。じゃーん、こちらが AK240SS ですね。もうほんとこの辺が全部ステンレスです。ステンレスなので、だいたいノーマルの AK240 が200g ぐらいなんですけど、対して 300g ぐらいになってまして、非常に重量があるというのがこの AK240SS ですね。裏面カーボンとかは基本的には一緒なんですけど、まあ、重量が 100g 近く重くなりましたから、実際こうやってこの大きさのものを手に持つと、もう金属の塊のように非常に重量があるというのがこの AK240SS ですね。で、付属のケースなんかもこんな感じで黒のレザーに変わってまして、で、これがレミーカリアっていう海外のレザーブランドのものを採用してまして、まあ、非常にですね、真っ黒なんですけれども、こうレザーの裏地の質感が非常によく出てるケースになってます。まあ、本体のですね、ものすごいシルバーなこのステンレススチールの色合いとコントラストがバッチリ決まってる色のケースになってます。で、音質的にはですね、やっぱり AK240 と言いますと、AK102 とか122といったこれらのモデルよりもさらにグレードが高いですから、もう鳴ってる音自体がもうさらに次元が違う音がするんですけれども、比較的ちょっとやっぱりね、元の240に対して若干重みとか、あと音の硬さみたいなものが若干強くなってるかなという印象で、内部構造的には全く一緒なんですけど、結構アンプとかでもボディの素材変えるだけで音がガラッと変わったりするものもあるので、まあ、プレイヤーとエイドね、やっぱりこの筐体の素材が変わることで若干ですけどね、もう気持ち本当に若干音が変わってくるんじゃないかなという感じですね。あとはもうこの重厚感とデザインですよね。この持った時のがっつり感はジュラルミンを使ってる通常の240よりもよりがっしりとしっかりした作りになってますので、はい、まあ、絶対的にね、240こっちの方が音がいいぞっていうことはもうはっきりとは言えないんですけれども、まあ、お好みでこちらの AK240 ステンレススチールバージョンもお選びになってはいかがでしょうか。はい、というわけでこちらの AK240SS のご紹介でございました。ではこちらの商品ですね、直接 PC などからリンク、こちらのこの辺の画像をクリックしてください。そして、下の動画の概要欄の方にもスマートフォンから見ていただいている方向けにはリンクご用意いたしますので、ぜひクリックしてください。それではイヤホンのロイタことリョータでした。バイバーイ。